初対面というかいきなりみっちゃん先生とか言いましていきなり飛び込んできましたね。なかなかそういう愛くるしキャラがあるのかなという、はいそれでなんかもう捨ておけなくなってですね、まあ、本当にね、こういうウェアから入るっていうのは本当に、はい、楽しいというかありますし、確かに私も子供の頃少年野球チームに、まあ、入りたいと思って、一つはやっぱ、ね、野球のユニフォームが着たかったっていうね。コンビニの店員さんいますね。そういう